こんにちは、サラです。本日は平凡74年8月号の天地真理さんと長嶋茂雄さんの対談を朗読したいと思います。結構ね、これ珍しい対談です、だと思いますね。で、この画像がね、4枚ありますので、まず最初はね、長嶋さんと天地さんがツーショットでね、撮ってます。で、まあ、長嶋さんがね、ガッツっていう感じしてます。当時の背番号ね、ジャイアンツの3番というね、懐かしいですね。一番デッツ長期だった頃だと思います。それの子がね、こうなんか、バットをね、持ってね、こう、スイングの、まあ、教えてるっていうかね、そんな感じの話をしてるんですね、バットをね。その次がね、開くとね、今度は、天地さんが何かこう、長嶋さんにね、話をしている感じで、ちょうどね、指をこう5枚、5つね、5本の指を開いてるんで、多分、本部にもあるサインの話をしてるのかなと思いますね。で、最後はね、まあ、その下も、こう、記事に消されてますけど、話してるところと。で、その横がね、一番最後の画像が、ベンチにね、2人座って、こう、にこやかに、ね、笑顔でいるところですね。それではね、朗読いたします。まず見出しがね、覚えてますか？雨の日曜日の思い出となってまして、小学生の頃、マリちゃんは長嶋選手の家にサインをもらいに行ったことがあったのですとなってます。それでは本文朗読します。物語の発端は、今から13、4年昔、マリちゃん、小学2年生の時です。この頃、マリちゃん、世田谷の上北沢に住んでいました。当時のマリちゃんは全然有名じゃなくて、上北沢に住んでいる有名な人といえばミスタージャイアンツ背番号3、長嶋選手だったのです。今月の希望対談は阪神を蹴落として広島をかもって V10 を目指す巨人軍、長嶋選手を後楽園のネット裏に訪ねました。ニコニコ優しそうな笑顔で迎えてくれた長嶋選手に、マリちゃん、こんにちはと挨拶。天地、私、小学生の頃、上北沢に住んでたんです。長嶋さん家の近く。長嶋、本当、それは知らなかった。天地、日曜日に親戚の子たちが遊びに来て、みんなで長嶋さんの家、見に行ったんです。長嶋、本当、いつ頃？天地、小学校2年の時です。雨の日曜日でした。はっきり覚えてるんです。玄関とこで出てこないかなって言いながら待ち伏せしてたんです。長嶋、僕出てきた？天地、はい、白いジャンパーに紺のスラックス履いて、すごくかっこよかったんです。喜んで飛び上がっちゃった。長嶋さん、すごく大きな人だなと思ったんです。長嶋、それはマリちゃんがちっちゃかったからだよ。天地、そうかもしれません。それで私、みんなを代表してサインもらいに行ったんです。サイン5枚してくださいって、そしたら長嶋さん3枚でいいだろうって言ったんですよ。長嶋、その時僕サイン3枚しかしなかった。天地、いいえ、私5人いるから絶対5枚じゃないとダメって言ったんです。そしたら分かったよって5枚してくれました。長嶋、ああよかった、マリちゃんに恨まれなくて。天地、タクシーが来たのに待たせて5枚してくれたんです。優しいなと思いました。すごく嬉しくて、その時長嶋さんの手が私の手よりずっと白くて綺麗でした。長嶋、そうか、なんだか恥ずかしいな、今はと言って手を出す。天地、あ、今でも長嶋さんの方が白いですね、私の方が黒い。長嶋、ナイターが多いから意外と火に焼けないんだよ。天地、そうかもしれませんね。長嶋、だけどマリちゃん、思っていたよりずっと背が高いね。天地、靴が高いんです。長嶋、今日はねマリちゃんが来るって言うんで、どうもタガが緩んだみたいでどうもいかん。天地、私って野球やったこともないし野球場に見に来たこともないんだけど、長嶋さんだけは大ファンだったんです。いつも頑張れって応援してたんです。長嶋、ありがとう。天地、ユニフォームって素敵ですね、若々しい感じで。長嶋、そうか、僕いくつに見える？天地、30過ぎてますよね。31、2歳に見えます。長嶋、どうもありがとう。本当は38歳なのです。それからバットの握り方を教えてもらったり、サインボールをもらったり、それからベンチに座って話をしました。
アマチ、この間、ここでストーリーキングがありましたね。長島さん見ました。あ、ここというのは後楽園ですね。長島、ああ見てよ。ちょうどあの辺、出会ったんだよ。ライトを指差しね。アマチ、どうでしたか？長島、うんうん。別にっていう感じで、これから夏になったらもっと増えるだろうな。アマチ、試合できなくなっちゃいますね。長島、ストーリーキングはお風呂でやってほしいね。アマチ、長島さんって面白いんですね。長島、そうかな。アマチ、私応援していますから、長島さん、これからも頑張ってくださいね。長島、ありがとう、マリちゃん。あ、マリちゃんもね。野球は巨人、歌はマリちゃん、みんなもこの二人、応援しましょうね、ってなってます。なるほどね。これでまあ対談終わってますね。で、さっきのね、その、5つ指を開いてるところね、このところは、長島さんの手が真っ白だったっていうことをね、言ってます。なんかね、グローブでね、このボールを掴んだところも映ってますね。あの、マリちゃんがね。それでもね、すごい貴重なショットですね。背番号3でね、ちょうど王監督ね、王さんが1番で。最強ですね、この頃はね。本当に。まあ、確かに、こう、高く見えたので、マリちゃん意外に背が高いねって言ったんですけど、まあ、靴が高かったということでね、10センチぐらいあったんでしょうかね、ひょっとしたらね。そこがね。で、まあ、思い出の話を始めて、小学生の時ね、長島さんの家に訪ねて、サインをね、5枚おねだりしたら、長島さん、ちょっと忙しかったんでしょうかね。タクシーの時間もあったかもわからないですけど、まあ、3枚しかできないよって言ったのを、だだこねて、5人いるから、友達がね、5枚じゃないとダメって言ったら、まあ、渋々かわからないですけど、分かったよって5枚してくれたと。タクシー来たらね、またすぐ5枚してくれたっていうね、その時優しかったなっていうイメージがあったんでしょうね。で、その時の印象で、長島さんの手がね、真っ白で、今でも長島さんの手は真っ白ですよっていうね。まあ、その理由としてね、ナイターで意外に被害が、まあ、夜の試合が多かったんでしょうかね、その時はね。ね、でもまあ、小学生2年の時に長島さんの家行って、十何年ぶりに会って、っていうことは、もうその当時、25歳ですでにスターやったっていうね、まあ、長島さんでも、高校、卒業か、まあ、ね、入団してからもう早速スターやったんで、まあ、この人ね、感性がすごいですよね、こうね、ボール取るね、野生の感というかね、ものすごいなんかジャンプして取ったりとかね。で、まあ、チャンスに強いんですね、長島さんはね。なんか天皇陛下見てるときに、ホームラン打つとかね。まあ、なんか持ってるんでしょうね、そういうもんがね。まあ、その、天地真理さんもね、この当時はね、非常に持ってまして、もうなんか、この時、アイドルの、ほんまに女王って感じのイメージありましたよね。白雪姫っていう感じのイメージもありましたし。テニスコートの歌がね、爽やかでね、いかにも、まりちゃんらしいね、感じの歌でして、まあ、大ヒットしたんですけど、まあ、あの頃はね、もうほんまに飛ぶ鳥を落とす勢いでね、ものすごく、人気がありました。だからまあ、言えば、当時のね、人気の、もう絶頂期の二人がね、こういうふうに対談するっていうね、なかなかないですよね。で、下にね、取材のこぼれ話ってありまして、長島選手がコーチボックスに入った後、マリちゃん、ネット裏でしばらく練習受けを見ていました。そばにいた白髪のおじさんが言いました。そこは危ないから、こっちへおいで。君はあれだよ。お風呂の番組に出てた。ほら、僕は、ファンだよ。お風呂屋のホラー。だけどね、森光子さん、素敵だね。ちょっとなんか、何やろ。天地さんって出なんだんですよね。名前がね。で、なんか、その、お風呂屋の、ドラマで、僕は好きやったんよっていう、君のこと好きやでっていうことを言ったんやけど、名前をね、いまいち。で、だけどね、森光子さんすげえ。まあ、森光子さんの名前は分かってたんですよね。天地、女性から見ても素敵ですよね。ああいうタイプ。
好きですか？そうしたら白髪のおじさん、すごく恥ずかしそうな顔したそうです。あ、森光子さん好きだったんかな、ひょっとしたら。わからない、わからないですけどね。で、マリちゃんとおしゃべりしながら、選手たちの練習風景を見ていたこの人、V9 の張本人、川上監督だ、と教えられてびっくり。すごく優しそうな素敵な人でした、という、言っていましたってなってまして、川上監督のことをわからなんだっていうのは、まあ珍しいですよね。まあでもあんまり、選手に比べたら目立つ人じゃないんでね、監督っていうのは。そんな感じかもしれないですけどね。でも、なんだろうね。川上監督もなんか特徴ある顔をしていたような気がするんですよね。本当に。で、まあそのところね、あ、長嶋が選手サインボールのお土産をマリちゃんにプレゼントと書いているところに、え？これ77番がひょっとしたら長嶋監督、じゃあ、川上監督ちゃう？ひょっとして。ひょっとしたら。77番。出たそうに違いない。でも、77番の背番号見ても、ピンと来なかったっていうのは、あんまりね、そこまで見てなかったのかなと思いますよね。まあ一応ね、これで記事も終わりましたので、またね、あれば、今度ね、天地真理さんの記事を朗読したいと思います。まだね、他の人もね、どんどん上げてたりとかもしますし、よかったらね、見ていただけたらありがとうございます。まだね、近々ね、まだありましたら、またなんか、天地真理さんしますので、お願いいたします。それではね、今回ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、またお願いいたします。